縮小する予備校たち。一つの予備校に任せるという時代自体がもう終わりを迎えてきているのではないのかな。どこに所属するとかもう関係ない。学内予備校っていうのはやっぱりうまく回るもんなん。予備校よりかなりお安くて、あとは AI が最近。さあ、始まりました。もちチャンネル。さあ、今回はですね、ユーテラで日本史を担当していただいてます相澤先生においでいただきました。はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、今回なんですけども、はい、予備校業界、塾業界どうなっていくのかっていうのをですね、ちょっと聞きたいんですけど、相澤先生、はい、いろいろと、ね、はい、コンサル業もやってますので、そういう教育業界のですね、そしてなんといっても学内予備校とかっていうのもどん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 今増えてきていますけども、はいはい、その辺のことをちょっとね、縮小する予備校たち、そして出てくる学内予備校、学内予備校あったらもう予備校いらないじゃんみたいなのになってますし、そうですよね。完全に2010年代は東進が一人勝ちの状態だったわけで、はい、で、はい、そこからどう立ち向かうかって話だったわけですよね、うん、で、東進の強みというのはとにかく全てのコンテンツが揃っているということですよね、はい、で、森田先生も担当してたと思うんですが、はい、過去問演習講座っていうのがあって、はい、とんでもない大学まであるんですよ。はいはいはい、そうですね。僕はあの筑波大学の倫理っていうのを担当、5年に1度しか受講生がいないというそうだったんですね。いや、でもそれはあることが大切で、はいはい、つまりそのホームセンターにあるでかい寸胴と一緒で、はいはい、あそこに行けば何でもあるっていうのがやはり東進の強みだったわけですよね。ただ実際のこと考えてみると、そんなに全部いるのかあったんですよね。おお、なるほどなるほど。となった時にもうちょっと一人一人にカスタマイズするような形で、うん、授業であったり学算であったりそういったものを取り入れながらやっていくように変わっていくんじゃないのかな。なるほどなるほど。っていうふうに思っていて、うんうんうん、動画の配信だって今例えばスタサプだとかいろいろあるんで、はい、ただスタサプだけでやるっていう時代でもないわけですよね。自分この動画そうだけど、世界史とか日本史はムンディ先生で勉強しようとか、はいはいはい、そういうことだって十分あるわけだし、そこに学算を組み合わせていくっていうこともあるだろうし、そうするともう一つの予備校に任せるっていう時代自体がもう終わりを迎えてきているんではないのかな。すごい、ユーテラじゃなくてムンディ先生だったちょっとムンディ先生のこと言ってたそうなってくると一人一人に適切な形で教材を与えていく、うん、で指導してファシリテーターみたいな存在、うん、まさに早稲田合格塾で平先生がやっているようなことになっていくでしょうし、例えば僕がまあ今学校内予備校でやっているようなことっていうのも実際にはそうなっていくなっているほどいるわけですよね、うん、あ、だから当然集団授業というのもあるわけですが、うん、それぞれの志望大学があるし、はいはい、学力がありますから進路もあって、そういうのに分けながら一人一人個別にちゃんといろいろな教材を与えていって、必要であったら個別に指導をしていってっていうこと、しかもそれは学校でやっていますから学校の先生と協力しているので、生徒の状況ですね、学力だけではなくって普段の状況であるとか、そういったのも当然逐一情報を受けながら指導をしていくっていうことになるわけですよね。で、まあ、まあ学校内予備校もそうだし、それから各地にある塾なんかでも同じですよね。コーチング型ね、まあ、武田塾をはじめとしていっぱいありますけど、だからそういう風に変わっていくんじゃないのかな、うん、なるほど、一人一人に予備校側から見ると、じゃあそれを乗り越えてもっと強力なパッケージングを示せるかどうかということが一つ課題ですよね、まあ、だから例えば学校内予備校をやるにしても講師を派遣しなければ、講師がいなければいけませんし、はいはい、あるいはちゃんと学校側が求める受験情報ですよね、うんうん、そういったものを提供しなければいけないですし、そういうことができるのはやっぱり大手予備校の力だと思いますから、おそらくその大手の予備校も当然今はもうね、河合だって仙台四隅だってそういうことやってますけども、 そうですね、そういうふうになんか注力する方に変わっていくのかな、うん、それからもう一つ、この予備校講師の立場でいうと、どこに所属するとかもう関係ない、結局個人が強くない限り誰からも受け入れられないということですね。厳しくはあるけれども、かなり自由に何でもできるように、まあ森田先生もそうですけど、所属先に頼らずにってことですね。そういうことですよね。こう打っていかなきゃっていう時代到来って感じでしょうね。そうですね、投資時代、そういえば投資に学内予備校やれってすごい言ったけど何にも通らなかったですね。
もういいや、なんかだんだん毒が出てくる。どうぞ。サムネは刀身の倒し方です。刀身がそれできないっていうのは亀子抱えてるからっていう。あ、なるほど。それが大きいですよね。各地の亀子がある限り、うんうん、そこと競合するような形で学校では入れられない。なるほど、確かにそうですね。そう、でもあの社長だからね。確かにそうですね。学内予備校って入れちゃって、そこに加盟校あったら、揉めちゃいますね。でしょうね。なかなかだから大手が本格的に入っていくというのは、難しいところがあるのかなっていう。宣伝になればいいんですけどね。そこで行って、もっと見たい人はみたいなのでね。なればいいんですけど、そうはならないので。そうすると例えば講師の派遣であったり、あるいは大学受験情報の提供であったり、そういうところにとどまってしまうのかなって。なるほど、はい、やりづらかったですしね。学内予備校で行ってさらに河合にもいる子とかいたんで、ね、同じ業界行ってもやりづらいなっていうのがありました。ですよね。どこかで予備校としても切り替えが必要なんじゃないですか。当時だってもう20年ぐらい前に、もう対面授業はやめて、映像授業に切り替えるっていう、そういう転機があったわけで、そうあるかもしれないですよね、これからね。学内予備校っていうのはやっぱりうまく回るもんなんですか。学校との関係が良好かどうかって、もうそこが全てです。そうなんですね。ちゃんと学校の先生と話し合って、はいはい、ちゃんと生徒の状況だとかも把握して、うん、で学校側の要望というのを聞き入れながら結果を出すということ、うん、まあそれが必要条件で、それができてないと切られますよ。はいはいはい。金銭面はどうなんですか。大手の予備校でやろうって言ったら箱がいりますよね。はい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 。学校に入れ、それがいらないわけですよ、はいはい、あとはプリントだとか印刷費だとか学校持ちだったりしますから、そうですね。そういった意味では予備校よりもかなりお安く提供、なるほど、できる。ははははは。それからそれで学校側も実績が出せるのならば、はいはい、その学内予備校を通う生徒に対してちゃんと補助金のような形で、はいはいはい、与えているので、そうするとかなりリーズナブルには経営はできるんですよね、うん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 、ただその分だけ結果の求められ方はシビア、うん、ああなるほどなるほど。ですけどね、うんうんうん、予備校だと本当にもう単純に生徒どれだけ集められるんですけども、はい、学校が求めてる結果ですから、うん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 、合格実績ですから、それが出るかどうか、うん、でも森田先生はこれから学内予備校が大きくなっていくという、うまくいってる感はあるなっていうのは見えましたね。予備校よりもハードルが低くもらってる人たちもいるなっていう感じで、ああそれは予備校で教えてるよりも高くもらえるしっていうのはあるな、うん、ですね。映像授業自体もスタサプすごい学校採用されてますね、本当に。特に一昨年のコロナ禍ですよ ね、 ね、生徒に与えようっていうところと、うん、学習管理ツールちゃんと作ったんですよね、その間に。なるほどなるほど。学校で使えるように作っていったので、うんうん、スタサプと学校の相性っていうのはかなり良かったんじゃないかというふうに思いますね、はい、それはまた学内予備校にとってもちょっと脅威になってくるんですかね、うん、おー、なるほど。まあそこ難しいんですよ。だから映像授業と生授業をどう住み分けていくかっていうことを、うんうん、もうちょっと真剣に考えなければいけないところがあって、まあ結局これまで映像授業か対面授業かみたいなことやってましたけど、うん、映像授業の良さっていうのはもうとにかくいつでも見れるってことですよ、はいはい、いつでも見れるし、レベルが合わなかったら違うものに切り替えることもできるし、そういった使い勝手の良さっていうのが映像授業にあって、一方対面授業というのは先生が目の前にいて生徒の状況を把握してそれに合わせて変えていくことができる、はいはい、っていうことの良さですよね、うん、そうするとそこはもう映像か対面かっていうことではなくって、うんうん、それぞれの良さで使い分けていく時代なんでしょうね。なるほど。特にその演習ですよね、まあ、英語だったら例えば英作文であったりとか、うん、まあ、ここだったら論述問題の答案の添削であったりとか、もうこんなの対面授業じゃなきゃできないんで、そういう形で知識の解説なんていうのはもう映像で見てくれれば、はいはい、いや見といてねでいいわけで、うん、そういうところをしっかり住み分けた上で、はいはい、でさっきの話でそのコーチングですよね、うんうん、ちゃんと理的にその時にそのセットに必要なものを与えることができる、コーチングできる。あとは AI が最近、あ、 AI ですよね。今だっていろんな塾で頭プラス入れてるの。そうですね、はい、頭プラスで僕も実際その生徒が頭プラスでやってるというのを見てきましたけど、うん、この問題ができない時にはここからやり直すっていうのが、うん、まあちょっとなかなか経験則では言えないようなところまで降りていくので、はいはいはい、そういった意味でも四則演算で本当に、あ、なるほど、ここの部分からもう一度理解をし直さないと、うん、
ちゃんと積み上がっていかないんで、まあ、特に数学で積み上げる科目ですから、はいはい、そういった意味ではまあ頭プラスはよくできてるな。でだんだんと生徒の状況を把握して学習していきますし、うん、そうですね、今塾にも入ってますし、その学内予備校にも入ってますからね。入ってますよね、うん、そこの部分っていうのはだから映像であったり AI であったりそういったものでどんどん作れるようになっていく、うんうん、とした時に人間ができることは何かでしょうね、やっぱり ね AI 沢先生ができるでしょうね。あと思ったのはその AI 系のやってるのを見たんですけど、AI がバンと出してくれるけど本人がやらないっていう問題が、まあそうですよね、だからそうですね、モチベーションですね。あーそうか、 AI じゃできないんだなと思って、うん、AI がこうやった方がいいよ、ここができないな、ね、こうって言ってもえーみたいな感じですね。やらなかったら意味ないっていうのも その辺も見たんで、あそうコーチングしてる先生が頭プラスの指示をちゃんと理解して生徒に伝えられるかっていう、うんうん、そういうところだと思う。だから頭プラスちゃんと使いこなしてる塾って大体先生が数学の先生なんですね。へえ、これ面白い。だから数学の先生だからいかにこれが優れているかっていうことがやっぱり理解できる、うん、なるほど、理解できていて生徒にもそれをちゃんと伝えることができるから、そうすると生徒はそうかこれやんなきゃって話になる、うん、そうするとだからやっぱりそういうところはやっぱり人なのかなっていうモチベーション で、うんでね、っていうことだ。やるのはあなた本人ですから、そうそう、それやらないと、うん、どんなねいいものが揃ってたってね、やらないと、そういうことで、まあ東進のね一流授業があっても自分で勉強しなければ伸びない、うん、っていうことですよね。東進のことで言うと、だから僕は2000年代に入ってから映像授業切り替えるって時に吉祥寺にある地下室みたいなのにパソコンいっぱい並んでいて、うん、お前はとにかくずっと確認テストを作っていろと、確認テストを作るですよ、うん、で板野先生とか出口先生の授業を見ながら、うん、その授業を受けた生徒のための確認テストをどんどん作って、ああはいはいはい、どんどん作っていくんですよ、うん、で、まあ、もっと今はもっと細分化されてますけど、当時はその90分の授業を見たら確認テストの画面が始まって、うん、で合格点取らない限り次の効果見れない、うん、そうですね、っていう形です。もう今もっとチャプター分けして僕の時なんかは東大の授業は僕らで作れません、作ってくださいってよろしく確認テストねえだよねそういうことだったので、だから都市にいた時も映像授業だけでは勉強しないから、どうやって勉強させるかというのはやっぱり社員とも随分話をしましたし、その時やっぱり東進がどんどん作っていったのは確認テストと現場は担任ですよね。はいはい、担任助手、担任助手ですね。だからつまりどんなにいい授業を作って教材用意したとしても、それを使って指導できる指導者が現場にいない限りやっぱり生徒はやってくれない、うん、なるほど。これまでは確認テストとかそういうことだったんですけども、そこをまた超えるものが必要になってくるのかなっていう。なるほど。今一流の授業プラスコーチングって東進も売ってるんで、うん、ついにそういう単語も出てくる時代になったなっていうのは思ったんで、うん、まあそういうことでしょう、まあ、結局は人ができることとしてはモチベーション、そしてやらせることですね実際ね、うん、そこでしょうね。やっぱり最終的には子供たちが自分でやるかですからね。そうそういうこと、それができる先生が生き残るっていうのと、うん、なるほど、僕はニッチなところをやって生き残るっていう、おいやこれはいろんな人にためになったんじゃないでしょうかね、参考にしてみてください。はい、はいはい、ご視聴ありがとうございました。はい、どうも。